早めにスタートエリアへご移動をお願いします。時4:3322分，7:02 32分，對面準備見到1330嘅兔仔，10K 水站，10K 45:15。好氣氛㗎，紅蛋仔14K 103。そんな気持ちでお見送りしたいと思います。ベルファームのエイドステーション、ベルファームエイドステーションの給食のご案内します。まずはじめに緑の玉虫、緑の玉虫松葉の産フードのドラニカ焼肉、そしてその後に白いパンが赤いのドリンクはリンゴ酢のビネガードリンク。お口がすっきりした方、赤いドリンクがリンゴ酢。2025トップランナーは青い。いいよね。19K。23度。23.2。24K。ありがとう。うん。兩個鐘頭5分。そして最後のこの坂に負けず、そしてベストレーサー有限様